きのトイレ行ったらね、なんかおっさんが倒れててね。おっさんが、お前じゃほんまにおっさんか。おっさん、よう見たらおばはんっていう説ない。おばはんじゃない。お前の話この先もおっさんばっかりで言ってたから、おばはんもちょっと出したら話盛り上がるやん。おっさんうるさいな、もう今おっさんタイム。おっさんタイム、そうや。新大阪の駅でめっちゃ売れますように。新大阪の駅、白い皮に包まれてあんがたっぷりね。551が誰が豚まんやな。誰が豚まん、なんで豚まんくんが豚まんの。誰が豚まんくんやねん、お前。わけわからん。何をお願いしてんのよ。言わへん、こんな。兄ちゃん言うたや。兄ちゃん、教えて、兄ちゃん。兄ちゃん言うな、恥ずかしい。すると親父がね、一言ね、こんなこと言った。僕はね、この言葉一生忘れません。その言葉っていうのが、やりたいことが見つからないときは、今自分が何を求められさせられてるかをさせられるな。いや、全然入ってこない。なんだこの人。なんだよ。なんかいいこと言ってそうだね。そうでもないんだよな、これ。もし僕が服屋の店員さんやったらどんな感じになってたかちょっと見ていただきたいんでね。はいはい。小林さん、ちょっとお客さんとしてお店入ってくるとかやってもらっていいですか。あ、僕は。うん。はい。試着室どうぞ。早いって。何してんの、どうぞ。何してんの、お前。どうですか。何がやん。来てみた感じ。まだ来てないやろ。いや、もう曲だよね、これね。私は毎日体全身が疲れておりますと、そんな時に紹介したいのがこちら、塚本接骨院です。マッサージチェーンやろ。なんでお前、町の接骨院紹介すんねん。はい、そんな言わなあかんやんか。じゃあちょっと中へ入りましょうか。いやいや、今日は土曜で昼までなんです。はい、じゃあ、いや、違うわ。はっ、そったれ。どういうこと。すまない、俺頭出すなっつってんだろ。頭を出しちまったんだよ。何言ってんだあんた。だからすまねって言ってんだろ。おとなしくしたら終わんだよ。了解だ。死ぬぞマジで。ならばしょうがない、まずはスーパークマタマンに変身だ。いくぞ、変身。テケテケテテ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 テ。はい、拍手。大変、ザラシの、ザラシっていうかアザラシの背中に黒い点々がある。ちょっと飼育員さんに聞いても、飼育員さん、このアザラシの背中の黒い点々何ですか。ねえ、これはどうやらアザラシって。ねえ、うまいこと言われちゃったね。改めまして、どうも、もう中学生です。だから違うって、一人やもう中さんって今コンビで出てきてるからな。ダメになったね。もうええて、もう素直、もうおい、仮面になったよ。モノマネばっかり、素な頭からやめてくれ。その動きやめて、似てるから。すごい似てんねん、その動き。もうやめてほしいわ。何を言う。今はもうこんな状態です。いや、やられちゃいました、あの頃ね。何を言う。ドカーンって出ました、何を言う。待ってましたよ師匠とか言って、もうワンヤワンヤで、何を言うが飛び交ってましたけど。サムロシ、くるぶしを持って登場してまいりました。サムロシ、ゆっくりくるぶしを上げて、ムロシ、くるぶしを回し出した。ムロシ、くるぶしを回す。ムロシ、くるぶしを回す。もうムロシも回り出す。さあ、ムロシ、くるぶしにだし汁をかけられる。何をするんだ。ムロシ、くるぶしに目つぶし。そして投げた。ムロシ叫ぶ。授業始まっても騒いでる生徒いますね。あ、おるね。なんて言うね。あ、それはもう、うん、はい、静かにって言うの。何それ。え、はい、静かにって言うやん。ふざけてんの。いや、ふざけてへんよ。ちゃんと注意してんねん。そういう時はね、うん、こう静かに。ふざけてんねん。あのさ、ジャイアンドアスカのさ、セイエスあんじゃん。あ、あれさ、どんな曲にでも合うってことが分かったんで。分かったんで。聞いてるって。意味わかんねえから考えてんだ。わけわけ、ね、中でも懐かしいのがね、こう後ろから目隠しをしてね、はいはい、誰だって聞くみたいなね。そんなありましたね。そんなしましたよね。懐かしいか、ちょっとやってみようかな。やってみますか、うん、わざと引っかかったような。いやー、すだ。あ、違う。誰だって聞かんと、うん、安田も安田確定やから。う、こっちのね、標語みたいな、友達に一歩譲れる豊かな心を言ってるんですよ。児童がね、児童作品と立派なんですけど、こっちはね、
負けてたまるか言ってます。また同じようなことでね、同じようなことっていうか、こう焼き鳥松吉さんこの先左折出てるんですけど、これ左折禁止なんだ。行かれへんやないか。この際から言わしてもらうけど、この間俺が同じこと2回言うっていうボケした時、なんで2回言うねん、なんで2回言うねんって、なんで2回言うたお前。喧嘩の途中やから。お前この間楽屋に届いたおまんじゅう、おいヤギまんじゅう食うたんか、はい1個だけ食べました、赤いのんと白いのんって2個食うとったやんけお前。わざわざこうやって旅行に来て、久しぶりの夫婦やで、夫婦の旅行やで、なんでアイディアや腹立つわ本当に。この怒りはどこにぶつけたらええねん。全集中怒りの呼吸。痛っ痛っ、何すんだよ、なんでカバン投げてんだよ。全集中、無視、無視の呼吸ってなん